こんにちは、アソニーです。スマートホーム、皆さんどんなイメージをお持ちでしょうか。情報感度の高い一部の方がやってるやつとか、なんかすごくかっこいいイメージとかもありますよね。でもなんか設定が難しいんじゃないのとか、お金どれぐらいかかるんだろうみたいな、そういうイメージがあったと思うんですけれども、まあ実際私もそうだったんですが、いざ使ってみると全然そんなことはありませんでした。こちら今回ご紹介するのがココリモというスマートホームデバイスなんですけれども、いざ使ってみるとですね、もうとにかく設定は簡単でした。そしてお金もほとんどかからない。で、何よりもう本当にね、快適なんですよ。すんごい快適なので、これがどういったものなのかをご紹介していきたいと思います。なんですが、私の家は散らかっててなかなかお見せすることができないっていうのと、それから赤外線でコントロールできる家電があまりないので、今回は奥さんの家にやってきました。で、奥さんの家をスマートホーム化してみたっていう、そういうお話です。まずは何ができるかご覧ください。今スマホでアプリを立ち上げてるんですけれども、今ここからエアコンの電源をオン、はい、動き出しました。それから今画面には見えてないんですけれども、こっちにテレビがありまして、テレビの電源をオン、はい、今 CM か何かが流れてますね。はい、ということで、ちょっとエアコン動き出すまで少し時間かかりますけどね、電源をオフにします。はい、こんなことが簡単にできるわけです。購入するのはこういった小さなデバイスになります。で、今 USB でつながっていて、 USB ケーブルは付属してるんですけれども、こういったコンセントに挿す AC アダプター、これは付属していませんので、手元に余ってるやつを使ってください。で、これをコンセントに挿しますと。で、要はインターネットにつながったスマートフォンから、例えば電源オンとかオフの指令を出して、それがインターネットをつながって、家の Wi-Fi につながったこのココリモが受信します。で、このココリモがその受信した命令を赤外線でエアコンなりテレビに飛ばすと、そういうわけです。もちろん音声コントロールにも対応していて、例えば、テレビつけて、はい、今テレビがつきました。うん、はい、テレビ消して、はい、テレビが消えました。こういったこともできます。そんな感じで、これ一つでエアコン、テレビ、照明をコントロールすることができるんですが、こいつが特に得意としている、また実際使っていて大きな恩恵を感じることができるのがエアコンのコントロールです。例えば梅雨が明けてもう夏真っ盛りですと、しばらく外出をしていて家に帰ってきました。リビングの扉を開けた瞬間、中からムワーっていう熱気が溢れるっていうのありませんか？結構嫌ですよね。で、そういった場合に、こいつはインターネットでつながったスマートフォンからどこからでもコントロールすることができるので、例えば家に到着する5分10分前にエアコンをオンっていう風にタップ一つしておけばですね、家に帰った時にはもう部屋の中が涼しいっていうことができるわけですね。例えば寝室でのエアコン、やっぱり熱帯夜の時はエアコン使いたいですよね。ちょっと弱めには設定するんですけれども、実際にこう寝てる間に、夜中にちょっと寒くて目が覚めるとか、もしくは、体が冷え切って、朝目覚める時には、なんかちょっと体にだるさが残ってたりとかしませんか？もしくは、3時間タイマーをして寝て、寝つく時はいいんですけれども、いざ目覚める時にはまた気温が高くなっていて汗をかいて目が覚めるみたいな、そういうことがあると思うんですけれども、こいつを使うともっと緻密なコントロールができるんです。実際の画面をお見せしますけれども、エアコンつけましょう、暑いんでね。で、このプラスマイナスで温度の設定とか、オンオフとか、風量の調整とかもできるんですけれども、ですね、さっき言った緻密なコントロールっていうのは、快眠っていうところですね。今平日用と土日用の、コントロールを設定してるんですけれども、例えばこの土日のところを編集ボタンから、調整します。そうすると、寝る時間と起きる時間を設定して、実際に何曜日にその設定を有効にするかっていうのが選べるんですが、その下なんですけどね、例えば右にある基準温度を例えば28度に設定して、で、このカスタムから人気パターン 1,2,3 とありますけれども、例えば人気パターン2を設定すると、はい、このように、寝つく時には28度で設定して、1時間半後には29度にちょっと弱くして、で、
また朝、ね、目覚めるときに28度に戻すみたいな、そういった細かいコントロールができるんですね。もしくは例えば人気パターン3であれば、このような温度変化っていう設定もできます。ホーム画面に戻りまして、予測料金というのがあります。例えば今から、2時間使い続けるとしたらどれぐらい電気料金がかかるんだろうっていうのがわかるんですね。まあ、あくまで予測ですけれども、あ、2時間で6円かかるんだなっていうことがわかります。そして料金比較ボタンを押すと、今から2時間外出するけれどもその間つけっぱなしだったら7円かかります。また1回オフにして外出してまた戻ってきてオンにしたら2円ほどかかります。どっちがお得でしょうかみたいな、そういった参考料金というのも表示されます。そしてココリモの最大の売りかもしれませんけれども、 AI 機能を搭載しています。右の方にある AI 有効のところをチェックを入れると、ここに書いてある通りなんですけれども、あなたの好みに合わせて自動で設定温度を制御してくれるモードです。20時間、約7日間程度あなたのエアコンの温度設定を学習しますということで、ここで学習開始をすると、このアプリから温度調整をこまめにやってくださいと、約20時間。それでまあこまめにやっていく中であなたの癖を覚えて学習してくれますと。でその後、いい感じの温度設定をしてくれるって、そういうことなんですね。でこれは、この7月から始まったばかりの機能でして、日本初搭載ということだそうです。私は20時間丸々使えたわけではないので、正直この AI 学習っていうのがどれほど有効なのかっていうのは未知数なんですけれども、こういった先進的な機能を盛り込んできたっていうのは非常に面白いと思いますし、実際にこうなんか使ってみたいっていう気にさせられますよね。設定方法なんですが、大きく2段階に分かります。まず最初の段階では、このココリモ自体を家の Wi-Fi につなぐというステップです。これは至って簡単で、イメージで言うと、例えば新しいスマホやタブレットを買ってきたっていう時に家の Wi-Fi につなぐことができる人であれば全く問題はないです。1個だけ注意点を挙げるとすると、 5GHz 帯には対応しなくて 2.4GHz の Wi-Fi につないでくださいっていうことだけ覚えておいてください。2つ目のステップは、ココリモの無料アプリをダウンロードしてきて、そのアプリの中で、お持ちの各リモコンをこのココリモに設定するっていう、その作業ですね。エアコンのリモコン、テレビのリモコン、照明のリモコンを、設定します。これも簡単な作業ですし、基本的にはアプリ上の指示に従ってやっていけば登録はできると思います。でもしわからないことがあったら、こう公式のホームページの方にもかなりわかりやすく解説がありますし、なんなら動画での解説も載ってますので、ぜひそちらも参考にしてみてください。設定した時の様子も少しだけ撮ってますので、一部ご覧ください。はい、それではココリモとエアコンやテレビ、照明を接続していきます。スマートフォンでやりますので画面収録でお見せします。まずはエアコンから、はい、こうやってメーカー一覧が出てくるんですね。うちはダイキンのエアコンを使ってますのでダイキンを選びます。で、テストボタンを使って設定するというのが簡単ですね。ポチ、はい、エアコンの電源をオフにしてください。はい、今オフにしてます。で、テストボタンをタップしてエアコンが反応したかどうか確認してください。テストボタンを押します。ポチ、お、動き出しましたね。はい、今エアコンがちょっとずつ動き始めてます。わかりますよね。はい、エアコンは反応しましたか？イエス。ポチ。はい、これでリモコンの登録が完了しました。簡単ですね。登録したリモコンを確認する。そうすると設定温度マイナス。続いてテレビに行きましょう。設定ボタンから今度はテレビの設定をします。うちはシャープですので、またテストボタンでやってみます。テストボタンをポチ、あら、あ、つきました、つきました。はい、テレビは反応しましたか？イエス。テスト内容チャンネル1ですね。今度はチャンネルを選択するんですね。ポチ、チャンネル1が表示されました。ボリュームマイナス、あ、出てますね。今もともと0にしているので今0になってますけれども、
はい、これで登録したリモコンを使うことができます。はい、設定ができました。上下のプラスマイナスでボリュームの調整ができますし、左右のボタンで次のチャンネルへと送ることができます。はい、で数字の 1,2,3 というボタンで直接例えば、8チャンネルを選ぶみたいなことができますね。この点々点を押すとさらに番組表も見れるのかな。あ、番組表見れますね。あ、これは便利だ。元のテレビ画面に戻って、はい、電源オフ。はい、実際に使ってみた感想なんですけれども、これは本当に冒頭に言った通りで、とにかく快適なんですよね。で、私が特に良かったなと思うのが2つあって、1つが、寝る時の、温度調整ですね。これがこう微妙な変化をつけてくれるっていうのが非常に快適でした。それともう1つがテレビのリモコンとして使う時ですね。そのチャンネルを変えるっていう時に、例えばこれまではこうテレビを見てます。で、一回視線を外して、リモコンを手に取って、で、チャンネルを変えて、リモコンをまた元に戻すっていう一連の流れがあったと思うんですけれども、このデバイスを使えばですね、8チャンネルにして、みたいな感じで、こうテレビから視線を反らすことなく、チャンネル変更ができるわけですよ。めちゃくちゃ快適ですよ。注意点というほどでもないんですが、ごく当たり前のことなんですけれども、一応お伝えしておくと、冒頭から何度も言ってる通り、これは赤外線でコントロールしているものなんですね。今部屋の中にテレビ、照明、エアコンとあるので、全部これコントロールすることができますけれども、あくまで赤外線でこいつが飛ばせるもの、届くものしかコントロールできないわけですよ。ですから、今リビングで撮影をしてますけれども、少し離れた寝室のエアコンを制御したいっていう場合は、ここからでは制御できません。これを抜いて持っていくか、もしくはもう一台買い足すかっていうことになりますので、まあ、それはまあ当たり前っちゃ当たり前ですよね。それからこいつは何でもできる夢のデバイスっていうわけではないので、こう制限があったりとかできないこともあります。例えばエアコンで言うと、冷房と暖房の切り替えはできるんですけれども、冷房と除湿の切り替えができないとか、それからテレビで言うと、チャンネルの変更は結構いいんですけれども、ボリュームですね。例えば音声コントロールの話です。音声で音量を上げてって言ったら上げてくれるんですけれども、例えば、ボリュームを10から20に変更したいっていう時に、ボリュームを20にしてっていうコマンドは受け付けられないんですよ。ボリュームを上げてっていう操作を3回ぐらい繰り返さないと10から20まで上がらないみたいな、そういう細かい、不満というかできないことは若干あります。以上です。いかがでしたでしょうか。まあおそらくこいつよりももっと多機能で高いやつもあるかもしれないし、こいつよりもさらに安くて単機能のやつもあるかもしれないと思うんですけれども、スマートホームをこいつから始めるっていうのはなかなかいい選択肢なんじゃないかなと思います。で、最後にお値段なんですけれども、これ定価が4980円するんですが、この夏のシーズンはキャンペーンをやってまして、 Amazon では8月31日まで3480円となります。で、さらにクーポン発行しておりまして、それを使うとマイナス500円で最終的に2980円となります。まあ、3000円を切る価格で始めるスマートフォン、いいんじゃないでしょうか。それでは、どうですか、スマートフォン使えそうですか。え、使いますよ。使う。何に使いそう。テレビ、はい、じゃあ今言ってみて。なんで言ってみて。ちょっと喋りかけるのが恥ずかしい。喋りかけるのが恥ずかしい。機械だから。